3、2、1、ゴーシュ。今日はこちらで遊びたいと思います、はい、メタルファイトベイブレードのバリアレス DD です。はい、ということで、前回のメタルファイトベイブレードの時にね、コメントでおすすめいただいたバリアレス DD、これはですね、買ってみました。これね、自動変形ウィールなんですって。最初高速回転してる時はアタックモードで、回転力が落ちるとディフェンスモードになる。お、面白いよね、早速開けてみましょう。はい、はい、お、じゃあステッカーなど貼っていきましょう。はい、はい、ということでステッカー貼り終わりました。こちらがバリアレス DD ですね。バリアレス DD だね、はい、かっこいい形のベイだね。そうだね、すごいな。そうだね。で、こちらなんですけども、さっき言ってたやつ、あの回転時にこの黄色い部分がへこむんだね。これでアタックモードになる。で、回転が落ちるとこれが出てきてディフェンスモードになる感じ。すごいね、面白いね。そしてボトムなんだけど、これ見覚えあるね。そうだね、今のベイブレードバーストでいうゼータドライバーと同じ作りになってる ね、うん、そうだね。この部分を1個抜いてディフェンス、アタック、スタミナという風に変形できるんだ ね、 だね。これお手軽でいいよ ね、 そ、 うだね。そしてこのベイにはライトランチャー LR がついてきてましたね、うん、ちょっと変わってるのこれね。そうだよね、なんでここについてるかっていうと、うん、これがまず右回転用のベイをはめるとこで、うん、こう真ん中のつまみを引っ張りながら外し、あ、外すの、それ。そう、まず外す、外す。はあ、なるほど。で、ここをパカッと、それでこのエールのエイハムのとこをセット。なるほど。これで完成。スイッチがあるから、これを変えることでエールがシュートする。なるほどね。はい、じゃあエイシング、早速このバリアレスディディシュートしてみてください。おっしゃ。今はまだ入ってる状態だ。すげえ綺麗な円を描いてる。本当だ、強そうこれ。はい、じゃあまず私はこれでいきます。メテオエルドラゴでいきます。はい、僕はマリアレス DD。 3、2、1、5、シュッ。いや、軽いからな、追い出されちゃうね。続いて私はエルドラゴデストロイ。3、2、1、5、シュッ。あー、ちょっとどうじゃ、左回転だけど、こっちも全然当たんない。え、バリアレスって左回転なの？左も右も両回転だよ。両回転なのこれ、うん、両回転だったんだ、気づかなかった。だからこのライトランチャー LR が。失礼しました、なかなか決着がつきません。いや、もうこれ防御モードになったのかな。おっ、あお、やった。 C2-1 おっしゃ、すごい。 C2-1 おっしゃ、おっと、いきなりおっしゃ、おっしゃ。では続いて私はこちらのダークボルフでいきます。はい、ボルフ、ボルフ。3、2、1、どうした、なんで急に笑い始めた。おっ、よ、あった。あ、あ、いい音、メタル。おっ、よし、3、2、1、ゴッシュ、いっけ。これはなかなか、おっと、あぶねー、耐えた。おっと、おっしゃー、 C2-1-5-6。 この戦いが一番面白いかも。そうだね。おっ、よかった、壁があったから生き残った。よし、もうダークボルフの方が軽いから。よし、よし、耐えて、あぶねー、すごいすごい、あぶねー、お、すごい、あれ、よっしゃー、逆転。はい、続いてヘルケルベクスのブーストモードでいきます。はい、 C2-1-5-6。 おっ、おー、似てる。おっと、あー、危ない。おー、おっしゃー、すごい。 C2-1-5-6。 あ、
あ、かわいい。危ない。うお、すごい。あ、泣いた。よし、うお、うまい。よいしょ、よいしょ。はい、あ、やばい、防御になったら。あ、よっしゃー。 C2、1、終わる。いけー。おっと、よし、残った残った。うわ、怖い怖い怖い。わかった。はい、続いて私はファントムオリオンビディでいきます。はい、スタミナモード、スイーツーワン、ゴーシュ。ベアリングだぜ。パワーはない気がする。おお、案外。おお、いいでもいい勝負。おお、スイーツーワン、ゴーシュ。いけい。おっと、いいね、いいね。いけい。いけ、ファリアレス。よし、防御。いい感じ、いい感じ。やばい、これはサムネが伝えるか。なんかこうやって見ると、あれだね、バリアレスがちょっと筋肉。C2、1、押せ。おっと、おー、耐えた耐えた。よし、すごい、素晴らしい。アニマの動き、すごいアタックだ。超いい。逃げる、逃げる。続いて私はグラビティペルセウスです。C2、1、押せ。わー、やめた。C2、1、押せ。いけ。うわー、強いな。C2、1、押せ。おっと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 。すごい、こんなことあんだ。続いて私はこちら、ストームペガセスでいきます。きたー、バレンボー。 C2、1、5、6。はい、暴れん坊には、暴れん坊ベイ、暴れん坊メタベイ。でででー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 え、なにでででででおし。スイーツワン、おし。おし、おしょ、暴れん坊メタブ。よっしゃ。自滅した。スイーツワン、おし。終わった。あ。はい、続いて私はギャラクシーペガシスでいきます。スイーツワン、おし。おっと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 。よっしゃ。スイーツワン、おし。おしょ、おしょ、一撃必殺。スイーツワン、おし。おっと、跳ねた。やばい、跳ねた、跳ねた。いけ、よし、よし、おっしゃ。じゃあ最後はこちら、ビッグバンペガシスでいきます。はい、3、2、1、おっしゃ。はい、よし、よし、よっしゃ。3、2、1、おっしゃ。左回転に変えたよ。左回転か、取るに足らん。計測ショット。あ、いいな、綺麗だな、両方とも。お、すごい、ファイナルドライブ。おっしゃ。うーん、 C2、1、押し。よし、よし、よし。おー、なかなか。ファイナルドライブは、おしゃ、強い。ファイナルドライブをする前に勝ちました。はい、ということで今回はメタルファイトウェイブレードのバリアレス DD で遊んでいました。はい、なかなか面白いウェイだったね。うん、面白かった。すごい回ってる姿も綺麗だしね。こんな感じだ。そうだね。またね、メタルファイトウェイブレードの動画やりたいと思ってますんで、今年もね、うん、おすすめあったらぜひ教えてください。はい、はい、じゃあ今日のマーティックご覧ください。今日のマーティック出るか。はい、はい、気をつけてね、挟むよ。よいしょ。はい、イエーイ、マーティー。身の毛、身の毛じゃない、耳がペロンってなっちゃってる。耳が、昨日から食らったこのおもちゃがお気に入りだね、マーティー君ね。マーティー君にまた新しいこのやつね、ミニパックスナックボーイささみカットってですね。はい、これですけども、これはマーティー君にあげようか。はいはいはい、いいよ。美味しいのこれ。お肉でしょそれ。鶏肉だってよ。美味しい。はい、ということで今日の動画が面白かったなとか気に入ったなと思ったので、いいねボタン、高評価、グッド、ライクお願いします。そして今回のおすすめ動画この辺りに出てますので、ぜひチェックしてみてください。最初チャンネル登録はこの辺りをよろしくね。ということで今回以上でございます。バイバーイ、バイバイ、マーティックもバイバーイ、バイバーイ。
バイバーイ。いやー。